シャドウキャビネット防衛大臣岩屋武よりご挨拶をいただきます。岩屋先生、皆さんこんばんは。この度シャドウキャビネットにおきまして、影の防衛大臣を仰せつかりました衆議院議員の岩屋武です。よろしくお願い申し上げます。自ら影の大臣と紹介するのはあまり気持ちのいいものではありません。早く政権に復帰をさせていただいて、影を取っていただきたい、お願いを申し上げます。今日は足を止めていただいて、石垣からお越しの皆さん、現地の生の声をこうやって聞いていただきまして本当にありがとうございました。私の立場から皆さんに申し上げなければいけないのは、わずかこの1年間で日本の防衛は本当に危ういものになってしまったということであります。そしてその最大の原因は民主党政権によるあまりにも未熟な外交、あまりにも拙劣な外交、そして防衛無策にあるのでございます。まず第一はアメリカとの外交です。皆さん、普天間問題の民主党の対応の最大の誤りは、国の安全保障に選挙を持ち込んだことにあるんです。何のあてもなく県外国外だということを言い募って、選挙のためだけにそんなことを言って国民、沖縄の皆さんをたぶらかして、その挙句に迷走に迷走を繰り返しました。この間日本の防衛の基盤である日米同盟の信頼関係は大きく傷ついてしまいました。皆さんのご記憶にも新しいと思います。日本の総理大臣がアメリカの大統領に会いに行って、わずか10分しか時間をもらえない、挙句の果てにはルーピーなんていうことまで言われて、まさに日本外交の恥辱でありました。そればかりではない、14年間我々と一緒に頑張ってくれた、考えてくれた沖縄の皆さんの信頼まで失ってしまった。ぐるぐる堂々巡りをして元の案に戻ったけれども、今この問題は暗礁に乗り上げたままです。民主党政権の下ではこの問題は解決することはできないと思います。もう一つは中国との誤った対応です。政権発足直後、小沢さんは140人の国会議員を北京に連れてった。一人一人胡錦涛さんと握手をさして選挙区向けの写真を撮らした。こんな馬鹿げた議員外交が今までありましたか。徴工外交、土下座外交と言われても仕方がない。そればかりではない、あの習近平という人が日本にやってきたときに、これまでの宮内庁のルールを無視して陛下のご日程を強要した。こんなバカな外交の延長線上に私は今日の問題が出てきているんだと思います。今回の問題は、日本という国は中国に圧力をかけられれば屈託するんだ、そういうことを世界に示してしまったんです。そればかりではない、検察に対する、まあすでに検察に対する信用は相当失墜しておりますけれども、さらにこれを失墜させた周辺諸国の信頼も失ってしまった。この責任は私は極めて重たいと思います。皆さん、ことは外交問題です。自民党は子供ではありません。政治判断したのがけしからんと言ってるんじゃないんです。外交的判断をしたのがけしからんとも言ってないんです。場合によってはそういう判断もあってしかるべきだったと思います。問題は
自らそういう判断をしておきながら、いや自分たちは知らぬ存ぜぬ、那覇地検がやったことだ、那覇地検が判断したことだ、自分たちは報告を聞いただけだ、こうやって責任逃れをしていることがけしからんと言ってるんです。皆さんそう思いませんか。世界のどこにこんな無責任な政権があるんですか。国の主権に関わる問題に政府が真正面から対応しないで、一行政機関の責任にして済ますなんていう、世界のどこにこんなバカな政権があるんですか。我々はそれを言ってるんです。これから始まる国会の審議の中で、この政府の誤った対応についてはしっかりと正していきたいと思っております。問題は皆さんこれからです。さっき石垣の皆さんの 声も聞いていただいた。どうやってこれから日本の領海を守るのか、国境沿いの島々を守っていくのか、ここについて自民党は責任のある案を提案をしていかなければいけないと思っています。自衛隊の配置はこのままでいいのか、自衛隊の装備もこのままでいいのか、何もかもアメリカに頼るばっかりでいいのか、しっかり点検をして案を作ります。海上保安庁の体制もこれでいいのか、領土領海を守るための法律に不備はないか、しっかり点検をして提言をして政府に突きつけてまいります。ぜひ皆さん力を貸していただきたい、心からお願いを申し上げる次第です。もう一つ指摘をしなければいけないのは、民主党さんは政権を取って以来、日本の防衛の基本計画を未だに作っていないということなんです。こんなことは今まで一度もなかった。防衛というのは体制を作るまでに時間がかかります。10年に一度その基本的な計画を作る、これが防衛計画の最高です。そして5年に一度装備計画を作る、これが中期防といわれる中期防衛力整備計画です。これを作らないまま毎年いい加減な予算付けをやり続けてきてるんです。こんな無責任な政権はありません。このわずか1年間でボロボロになってしまった日本の外交、ボロボロになりつつある日本の防衛、これを立て直していくのが自民党の使命だと思います。領土領海防衛についてこれまで不備があった、これは我々の責任でもあります。そのことも含めて、その反省に立って日本の主権をしっかりと守っていく国を作り上げていきたいと思います。どうぞ皆さん力を貸してください。よろしくお願いを申し上げます。